やばい音するくね。僕たちは100日後に日本一周する夫婦。2ヶ月前に60万で買った中古のキャラバンをキャンピングカーに改造中。2008年製で走行距離もまだ8万キロなんだけど、今日あることに気づいてしまった。作業が終わってマックに行こうとしたら、やばい音するくね。やばい音するくない？やっぱやばい音するわ。うん。キョキョキョって言った。この椅子椅子そんな音する？椅子が緩んでる。何の音か分かる人いたらコメントで教えてください。